今日のおやつは何でしょうか。あ、今日のおやつはこれは何ですか。ハチさんのマフィンです。おー、ついについにゲットしましたね。すぐ売り切れてしまうと有名な福井にあるねお菓子屋焼き菓子屋さんですかね。はい。ずんだ餅。あ、これレモンです。あ、レモン。ずんだ餅。あ、いただきます。レモン。レモンと、はい。レモンいただきます。ブルーベリーはブルーベリー。レモン。はい。これをいただきます。じゃあコーヒーは今日私タンザニアに合わせます。タンザニア。はい。はい。僕はスカイヒル水出し。朝入りです社長は。はい。はい。いただきます。いただきます。美味しそうです。クリーム入ってます。生が出たのね。社長大好きな。いいゴロッとしてますね。